右から長い距離走った藤沢、折り返す、そしてシュート、先制ゴール、 FC 琉球チーム初ゴールは期待の富樫です。20分に均衡を破ったのは押され気味だったホームの FC 琉球、ワンチャンスをものにしました。富樫勇太、2017年の初めてのゴールは期待の富樫でした。いや、藤沢のロングランが効きました。